今月はこの2台買ってきましたんで紹介していきたいと思います。まずこれトミカの初回特別仕様のレベルトですね。ランボルギーニのサスペンションなしです。スケールが64分の1ですね。フロントのライト周りは塗りで再現されています。これはサイド、リアも塗りですね。テールランプが塗りで再現されてて、ここがマフラーですね。これレベルトってここカバーないんですね。剥き出しになってるんですね。ここ逆サイド、ルーフ周りですね。これ私がいた店舗、通常版がなんかトラックの配送の関係で遅れてますってありましたけど、通常版置いてなかったんですよね。そんなことあるんですね。でこちらですね、プレミアムの方のスタリオン、これはいいですね。ただサスペンションあるかと思ったんですけど、これもサスペンションなしなんですね。普通の車なのに黒です今回で。発売記念仕様とかそういうのがありませんでした。黒一色なんで、タカラトミーモールの方でなんか限定色出すかもしれないですね。一応これ黒なんで窓枠の塗りとか気にしなくていいですね。最近はプレミアムでもフロントガラスの窓枠の塗りを全然しなくなったんで、黒い車両だとそういうのが分からなくていいですね。でリアは一応クリアレッドのテールランプなんですごくいいと思います。でここ MMC のロゴと、ここに GSR のロゴが入ってるんですよね。あとここですね、マフラーも出口だけが銀色塗ってあります。出口のパイプごと塗ってあるんじゃなくて、出口のここだけ塗ってありますね。ホイールはシルバーで、当然今回はドア開閉付けです。でもう一個今回のギミックはライトですよね。ライトがリトラが開きます。これいいですよね。ライトも開くしドアも開くて、トミカらしくて。あとこれ細かいです。ちゃんと三菱のロゴとここですね、ライト周りフロントのバンパーの、これもちゃんと塗り分けで塗ってあります。でよく見るとちょっと動画では分かんないと思うんですけど、このダクト類、左右ダクト、センターのダクト、あとこのライト下のここの部分なんですけど、ちゃんと艶消しで塗り分けてありますね。同じ黒一色じゃなくて艶消しになってます。その辺ポイント高いと思います。内装は黒一色ですかね。プレミアムってよく内装も塗ってあるんですけど、今回は黒一色です。これかっこいいですよね。スタリオン本当にちょっと他のカラーの展開が気になるとこですね。あ、ナンバーはちゃんと今回白に塗ってある方のタイプですね。ナンバープレート付きの方のプレミアムになります。